こちらはカップ麺を電子レンジで加熱した実験映像。しばらくすると炎が上がりました。電子レンジのマイクロ波によってアルミが使われているカップ麺の蓋から発火したということです。NITEによりますと、行き過ぎたズボラ調理など調理家電の誤使用や不注意が関係した事故は去年までの5年間でおよそ100件報告されていて、調理の前に注意事項を確認してほしいと呼びかけています。